冷蔵庫のパッキンの中はこんなに汚れています。ここを落とすのには豚毛のチャンネルブラシを使います。豚毛というものはとてもパワーがありますので、洗剤を使う必要がありません。水だけでこんなにきれいになるということは、洗い流す必要がないのです。水気を拭き取ったらこんなにきれいになります。